はい、こんにちは、安です。今日ね、収録日11月24日ね、ちょうどサンクスギビングですけども、今日はね、今後との投資プランというね、内容でお届けしたいなと思ってます。今日も最後まで見ていただいて、いい動画をと思っていただければ、ぜひチャンネル登録、そしていいねでね、応援していただけると嬉しいです。で、ちょっとすいません、しばらくお休みしてましたと。今日ちょっとサンクスギビングなんですけども、サンクスギビングの入る前って仕事も結構忙しかったりですとか、あとサンクスギビングの週に入ったら入ったらで、ちょっといろいろパーティーとかね、いろいろ続いてまして、あとそれで、家をね、先月買いましたので、それのちょっと残作業とかいろいろ残っててね、ちょっとしばらく着手できなくてね、ちょっと遅れてしまいました、申し訳ないですということでね、ちょっと仕切り直しっていうことで、なんか直近のいろいろなニュースだったりとか、マーケットの指標とかをちょっと軽く復習しつつ、ちょっとね、今後ね、どういう感じで投資やしていこうかなというところをね、改めてね、お話をちょっとできればいいかなというふうに思ってます。今日ちょっとね、久しぶりの動画なんでね、ぜひね、いい動画と思っていただければ、ぜひね、いいねでね、応援していただけると本当嬉しいです。いいねいっぱい押してもらえると、皆さんのね、ホーム画面出やすいのでね、ぜひいいねで応援していただけると嬉しいです。で、いつも通りね、こちらは、自己責任でお願いしますということで、まず主な出来事なんですけども、ここ、1、2週間ぐらいですね、大きな出来事っていうのは、まず消費者物価指数が予想割れましたよねっていうことで、今月はそのインフレが鈍化というか、インフレピークアウト期待感というところが大きく進んで、それに伴いね、ちょっと金利が低下していきましたと。で、中間選挙ありましたと。中間選挙はですね、特にプラス要因ではないんですけども、マイナス要因にはならなかったというところが一番ポイントで、やはり下院がね、民主党に取られてしまうと、大きく株価は下落したと思います、実際に。ただやっぱ下院が、ちゃんと共和党を取ったことによって、今後ね、ある程度財政規律とかが、なんていうかな、守られてて、インフレ加速しにくいよねみたいなところだったりとか、マーケットは ねじれを好むので、これは良かったと思います。ただ結構白票の勝利で、まだ全部空いてないのかな、でも今220対213とかでね、結構こう、なんちゅうかな、ね、本当白票の勝利だなというところが正直なところで、もうちょっとね、勝つと思ってましたね。ここでね、トランプさんとか共和党がね、どういうふうになるかというところがね、ちょっと今注目だったりはしますね。はい、あと大きな事件としては、イーロン・マスクがツイッター買収しましたというところも11月ね、大きなニュースで、これは正確には10月末かな。だからいろいろあったのは11月ですよね。で、テスラ株をどんどん売却したりとか、ちょっとね、なんていうのかな、あんま相場全体には影響ないんですけども、トレンドとしては、なんていうの、ニュースとしてはやっぱすごく話題になったかなというところがありますね。あとは FOMC 議事録が、昨日出ましたというところで、利上げペース鈍化した指摘して、鈍化をするべきだよね、示唆してということでね、示唆をするような内容だったので、それでまた金利が反応しましたということですね。ただ一方で、生産者物価指数いこうか、で、10月の生産者物価指数ですね、こちらも予想割れてきたので、だいぶ予想というか、インフレ鈍化が進んできた、ただ、小売売上高が若干高めだったりとか、雇用統計もね、ちょっと強めでしたよねっていうところだったりとか、住宅販売も予想をちょっと超えてたりとか、若干、景気というのは強め、良いニュースは悪いニュースというところがあって、インフレはピークアウトしてるんだけども、経済が若干強めですよということで、なかなかね、FRB も金利を下げにくい状況というところが、続いているのかなというふうに思ってます。インフレはだいぶ鈍化傾向だけど、景気指標は若干強弱ミックスしてるかなという感じがありますけど、というものね、もう超強い経済指標ではなくて、徐々に、ね、弱くはなっていってるので、ゆっくりと、ね、景気後退に近づいてるんじゃないかという感じです。ただ、それ以上にやはり特にですね、中国とかの景気後退による原油価格の下落だったりとか、あとはサプライチェーンの改善によってちゃんと物が作れるようになったりとか、結構このなんていうのかな、そのサプライ要因、米国外要因か、米国以外の要因で結構インフレというところがね、沈静化しているんじゃないかなって、個人的にはね、そういうふうに思ってます。どちらかというとその FRB の政策ががっつり効いたからというよりかは、10月の CPI 見ても、住宅価格がまだすごい高かったじゃないですか。でも安くなったのってコモディティとか原油だったりとかするので、そういったところを見ると、米国外要因も結構強いんじゃないかなとかね、思ってたりは見ています。はい、この辺がね、ちょっと主な流れだったかなと思います。一旦それでいいかな、他確認すること。はい、で、ちょっとチャートを確認していくんですけども、今ね、チャートはこんな感じですっていうところで、これ S&P なんですけども、ちょっとね、しばらくあの程度、
ちょっとこのノートをねちょっとしばらくちょっとサボってたんですけども、しばらく久しぶりにつけたんですけどもね、10月のやっぱ CPI はそこにちょっと上がってってるというところなんですけど、やっぱそこで9月の CPI 発表でそこを当てるのはちょっと難しかったかなというところがあって、まあもしイベント的にね、一旦底打ちしたっていうのはおそらくウォールストリートジャーナルのニックさんの記事が、10月の21日だったかなに出て、金利ちょっと利上げペース遅らせるかもよみたいなリーク記事が出たところが、やはりそのファンダメンタルなイベント的な底打ちだったんじゃないかなというふうにね今思ってます。でその後ね雇用統計はちょっと強かったけども、 CPI が鈍化を示したことによって、まあ、上げ下げ繰り返しながら一応今は上昇トレンドに入っているということです。これチャートを見ると、一応その、株価が、50日平均線、100日平均線、200日平均線ですねを下から上にググって突き抜けて、50日平均線も、ここからねもう横ばいから上に向かっていくみたいなところで、一応こういうのが出てくると、まあ、上昇トレンドに、まあ、入っていくのかなみたいなところのね、まあ、ちょっと手前感だったりするのかなとか思ってます、チャート的にはね、うん、で出来高はちょっと減り、まあ、サンクスギビングなんでちょっと薄いですねってところなんですけども、まあ、チャート的にはそういうふうに見えるんですけども、まあ、ただね後でちょっとお話しますけども、ここからでもどんどんどんと上がっていくかといえば、それはちょっとまだね警戒感が必要なのかなって個人的にはまだ思ってます。で今はもうマーケットやっぱ金利に支配されてるかなというところがやっぱ状況としては続いてて、上が S&P、 下が金利のチャートです。金利が上昇しているときは株価が下がり、金利が下がっているときは株価が上がり、でまた金利が上がっているときは株価が下がりというところで、まあこのね金利が上がって株価が下がる、金利が下がって株価が上がる、金利が上がって株価が下がるというところなんですけども、ここ最近のねここ1ヶ月ぐらいの株価上昇は、このちょうどこのニックさんが出した記事で金利を頂点を打って、そこから金利がね下げ基調に入ってます。それを受けて株価も上昇トレンドに入ってきたというところなんで、まあ、ほぼほぼねやっぱ金利に支配されている、なんとかなマーケットかなと思う、 EPS 云々よりもね、うん、だから今後この金利が、まあ、長期的に下がっていくかどうかというところが非常に鍵にはなるんですけども、一旦このやっぱ 4.3% ですか、この辺っていうのはやっぱ極まったところがあるので、その極まったところから、まあ、債券のショートカバーとかも入って、一旦コクッと落ち、カクッと落ちただけなので、このままねずるずると落ちていって株価が上昇するっていう感じになるかというと、まあなんかそこまではちょっと甘くないんじゃないかな。で結構この 3%、 3.5% から 3% まで結構時間かけてね、まあ上げ下げしながら結構時間かかっていくものかなとかね思ってたりしますけども、当然ね金利がこのまま下がっていくようであれば株価は上がるんですけども、まあ、金利がねどういった動きになるかというところが、ね、非常に注目かなと思ってます。こちら一応999のチャートでね、後でまた別でちょっと出しますけども、999も一応今は、50日平均線を上回ってね、まあ、まだ上昇トレンドとは言い難いですけどね、50日平均線も下向いてるし、まあ、一旦はね、まあ、安定してるというか、一旦はまあそのなんとかな下げトレンドが一旦止まったかなぐらいの、ね、感覚なんじゃないかなと思ってます。やはり S&P に比べてやっぱちょっと弱く見えてるのは、GAFA の決算やっぱ非常に悪いです、GAFA ね。もはやなんちゅうかね、S&P の他の会社の方が、例えばコカ・コーラとか、ナイキだったかな、コカ・コーラとかペプシとかコストコとかの方が EPS 成長してるので、なんかテックのそのなんちゅうかな、メリットである、高成長するっていうところが全然ないんですよね、今 GAFA っていうのが。でしかもそれがその GAFA の そのエクスポージャーというか、そのポートフォリオに占める割合が大きすぎて、やっぱ S&P よりも若干成長感が劣るというところがあると思います。でこれちょっと最後の話もしようかなと思うんですけど、やっぱちょっと GAFA の今後の成長力っていうところが今非常にこう気になっているので、なんかやっぱ今後米国株は特に GAFA のそのなんていうかな、ポートフォリオの占める、まあ、エクスポージャーですねが大きければ大きいほどちょっと鈍化していくのかなというふうに思ってて、今がやっぱ今後はね GAFA に気をつける必要があるんじゃないかなと思ってます。さっきも言ったようにコストコとかの方が EPS 成長してるんで、できればねなんか、GAFA 以外のなんか銘柄とかにちゃんと資金を振り分けていった方が、まあ、米国経済全体の成長っていうところに乗れたりとか、まあ、そういった感じすらねあるんじゃないかなとかね今は思って考えてます。はい、
こちらオイルですけども、10月につけた、ね、底値を再び、ね、つけようとしてますというところで非常にいいですね。11月に入り原油価格がすごく下落しているので、12月発表の10月 CPI、総合 CPI、ね、かなり、ね、いい数字が出ることが予想されます。ただ一方でコモディティはまあ横ばいかなという感じですね、はい。まあ、総合 CPI はいい数字が出ると思うんだけど、あとはコア CPI 次第ですね。コア CPI が特に前回住宅以外が下がったよっていうことだったので、ね、特にコモディティとかね、それが多分そこまで下げきんないと、中古車とかね、そんな下げきんないと思うので、やっぱ気になるのは住宅価格というか帰属家賃が高い状態が続いてるので、そこが下げきんない限りは金利っていうところはね、結構反応しやすいんじゃないかなとか思ってみたりしてます。もう一個でね、重要なのが EPS PR ですよね。今のところ PR はこんな感じです。 19.5 とかぐらいかな。なんで最近ちょっと株価またね、一旦2度目のボトムをつけて上がってきたよっていう感じがするんですけども、こうちょっとね興味深いのがここなんですよね。ちょっとここだけ拡大するんですけど、実はですね、PR 的には前回の底を割れてないというか、まあ、ちょっとこう首をかしげてみるんですけど、 PR 的には実はまあ底を割ってなかったんですよね、前回ね。でもってもう前回の高値まで、付近まで結構近づいてきているというまあ形になります。ただなんですけども、株価で見るとやっぱ前回より底を割ってるし、PR がね、さっき前回の PR に近づいたとしても株価はやっぱそこまで復活しないだろうなというふうにね思ってるので、まあ、なんていうのかな、この株価でもこの前回ここの高値あるじゃないですか、この株価でももう前回高値並みの PR まで上ってきてるんだよというところはね、まあ、気にすべきところだとは思います。なのでここ1ヶ月ぐらいの株価上昇っていうのはあくまでもこの PR の上昇によって株価が上がってきたので、この PR が上がり続けない限りは、株価は上がらない。で、PR が上がるにはやっぱり利下げがやっぱ絶対的に必要になってくるので、かといってその利下げフェーズまでいくかというと結構時間がかかるので、まあ、結構この短期的な PR が上がったっていうところはね、上がれば上がるほど短期的に下がりやすい局面になっていくのかなというふうに思うので、思ってます。ちょっとここまた後でお話していきますね。でこちら、今後の EPS の成長予想なんですけども、この赤丸がちょうどね、Q2 の決算が終わったタイミングで、左の赤丸が Q2 の決算が終わったタイミング、右がね Q4 の決算が終わったタイミングなんですけども、それぞれ決算が終わったタイミングで EPS の予想が下方修正、かかってます。でさっき言ったように PR はもう前回と高いところ近づいてきてますよっていう話して、でも株価は低いですよねとか、PR はそこ終わってないのに株価そこ終わってますよねって話なんですけども、やっぱり EPS の成長率がすごく落ちてきてるんですね。なので今一応このデータを見る限りは、例えば年末ラリーだったりとか株価を再び高値取るだったりとか、そういった話っていうのは起きにくいのかなと思ってます。やはり年末ラリーが起きるんだっていうことに関して言うと、やっぱ金利が下がるっていうところまでないとないですし、もしくはやっぱ EPS がどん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 上がっていくっていうことがないとやっぱないですし、まあなのでその結構この何ていうかな、でその例えば年末ラリーというか11月12月でやっぱ株価がグーンと上がったりすると、この PR がこの10月の平均 PR を超えてきてね、まあ、20を超えて21とか2とかになると、言うてもやっぱ金利はそこまで下がってはいないので、またガクンって大きく下がったりとか、全然そんなことがあると思うので、今がやっぱ PR がこの急激という言い方もあれですけど、やっぱ PR がピュンと上がった時っていうのは金利が下がってない状況では結構注意すべき状況なんじゃないかなとかね思ってます。でとりわけ、今 EPS も下がっていってるので、EPS が下がって株価が上がっていくっていうことは PR がやっぱすごく高くなってるってことだと思うので、まあ何ていうのかな、短期的に上がった株価っていうのはね、ボラティリティに注意しましょうみたいなことをね、言いたかったって話です。ただ一方で、やっぱまだ来年の、ね、EPS 成長一応プラスを維持してますんで、どこの記事だったっけな、ウォールストリートジャーナルかJP モルガンがどっか忘れました、どっかの様子、ゴールドマンサックスだったかな、どっかの様子だったら来年の EPS 成長横ばいになるんじゃないですかっていう話があったので、まあ株価っていうのはね、まあ、非常にこうここ今後1年っていうところは、まあ、金利が下がらない限りは非常に軟調なものになるかなと思うんですけども、かといってやっぱ EPS がマイナス、大きくマイナスになるわけじゃないので、今現時点ではね、
まだそのなんていうのかな、そのリーマンショックだったりとかなんとかショックみたいな大規模な暴落っていうところはやっぱまだ考えづらいんじゃないかなというふうにね、私は見て考えてます。でちょっとね、まあ所感みたいなところをちょっとお話していこうかなと思うんですけども、PR の上昇はやっぱ限界があって必ず EPS の上昇が必要だなというふうに思ってます。で短期的な上昇になればなるほどやっぱそれはやっぱ下がりやすい限界的になるかなというふうに思ってて、今やっぱ FRB がそこまで積極的利下げじゃない、こっちであったかな、利下げはね来年の9月ぐらいです。でまだまだ金利が上がっていくフェーズではあるので、まだまだこの PR が長期的に上がっていくフェーズっていうのはまだ早いかなというふうに思っているので、短期的にはやっぱ上昇っていうのは限定的で、短期的に上がったものっていうのは下落しやすいかなという相場が続いていると思います。例えばなんかインフレが鈍化する、金利が下がる上がるとかニュースあるじゃないですか。でもちょっとひとたびそのなんか雇用統計が強いとかそういうのが出るとバーンってね株価が落ちやすい状況になるんじゃないかなと思ってますね。なので直近では雇用統計、消費者物価指数 FOMC とかにね注意しましょうというふうにね思います。はい。で金利に関して言うと景気は底堅いのでやっぱ下落はすごく時間かかるんじゃないかなというふうに思っているので、まあ、やっぱ雇用統計が悪くないと金利っていうのはやっぱ下落しない、雇用統計が悪くないと FRB が金利を下げる気にならないんじゃないかなというふうに思うので、ちょっとまだまだね求人とか見ても強い数値が出てますので、まあなんかまだ下落には時間かかるので、その金利が緩やかに伸びていって株価が上がるみたいなそのフェーズはまだちょっと早いんじゃないかなってね基本的には思ってはいます。一方でやっぱ EPS が決算ごとにズルズル落ちるのがやっぱ一番まずくて、やっぱこの EPS がさらにもう一段次の決算でカクンこの予想ですね、 EPS の予想がカクンと落ちたりとかね、やっぱ思ったよりも決算が悪いってなると、さっき言ってたこの株価っていうところも今ここまで上がってきましたけども、やっぱ EPS がやっぱまた予想が落ちると株価が落ちる要因になるので、なんかそういったことをミックスして考えると、やっぱこのまま右肩上がりずっと上がっていくというよりかは金利が下がりきらずに EPS 予想がずるずるずる下がっていく、株価もちょっとずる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 下がっていくっていうところはまだ全然可能性としてはあるのかなというふうに思うので、全然楽観的になれる状況ではないなというふうにね思っています。まあ、次のね Q4 の決算が1月ぐらいから始まりますけど、それがね蓋を開けてみてよければいいんですけどもね、ちょっと今ねこの Q3 の決算シーズンを見るとそんな楽観的になれる状況じゃないかなって今は思ってます。特にねガーファ以外はまあまあ良かったですよ正直ね。でガーファの成長力が大きく落ちてって、まあ、長期的な成長もね、まあ、渋いんじゃないかなというふうにね思ってます今はね。一番怖いのは、これはちょっとまたどっかでねお話できればなと思うんですけども、今まで2010年代っていうのはやっぱガーファがすごい強かった。ガーファの時価総額がで300ビリオン500ビリオンから1トリリオン2トリリオンになる、ガーファ自体が3倍4倍になる相場だったんですけども、もうガーファがね今2トリリオン3トリリオン で成長力も大きく落ちてきた中で、ガーファ自体がもうねこれでここ10トリリオン利用になるとか多分ほぼ考えにくいと思うので、長期的にやっぱ S&P が2010年代ほど伸びるってことはあんまないんじゃないかなって私は今思ってます。なんでこれがやっぱ一番まずくて、なんで今まではね S&P 買ってればいいとか999買ってればいいみたいなところだったんですけど、若干ちょっとね今後3年5年っていうのは考え方が少し難しいんじゃないかなというふうに今考えてます。まあ、長期的な話ですね。で最悪のケースは雇用統計が強いまま金利が下がらず EPS がずるずる落ちるっていうところはやっぱすごい、懸念すべきところなので、まあ次の雇用統計悪ければいいですねっていう願うのも変な話ですけども、インフレも鈍化して雇用統計も悪くてね金利が下げやすい状況になってほしいなとね、祈るばかりではあります。で金利が下がると景気も回復してきますのでね、 EPS 予想もね今度上昇に転じると思うので、そこまで来ればね株価というところはやっぱり緩やかに上がってくるだろうというふうに思うので、今一番嫌なのはやっぱ雇用統計が強いまま金利が下がりにくいというところが一番嫌かなというふうに、ね、個人的には思ってます。はい、そんな感じかな。金利予想ですけども今12月の金利ね50ベースポイント利上げ、2月が50ベースポイントってなって、ターミナルレートが500から520、まあ大体この辺でしょうね、でいつ利下げに入るかぐらいだと思うんですけどもね。でじゃあ投資の観点から言うと基本的にコアサテライト、継続していくのがいいかなと思ってて、ちょっと最近コアサテライトのこと言ってなかったけど、私は基本的にコアサテライトやってます。何回か言ってますけども、口座2つに分けてて、長期用の口座と、個別短期用の口座があって、長期用の口座に7割の資金インデックスで入れてる、で個別用の口座に3割個別株を入れてるという状態で運用しています。でそのインデックスは7月ぐらいから買い始めてます。で最初は999を買ってたんですけども、ちょっと急速な決算を見て、まあ、少なくとも999と VTI、できるだけ GAFA の、
なんとかな、あのエクスポージャーを減らしていきたいっていうところ意味合いもあって、今999と VTI をね、あの2つ積み上げていくのがいいのかなというふうに考えているのと、やっぱちょっとGAFAがある分、ちょっと成長力が望めないのかなというふうには思っているので、今ここでね、ちょっと債券を最近はちょっと買い始めてます。うん、これもちょっとね、毎日ちょっとお話しましたけども、今債券買ってます。まあ、何買ってもいいと思うんですけど、債券だったら。まあ、ただね、私はやっぱ、まあ、多分1年か2年ぐらい持ったら債券はある程度ところで売りたいなと思っているので、今のところは TLT で運用しようかなと思ってます。TLT はアメリカの、20年以上の国債だったかな。まあ、長期国債を中心にね、組んでる ETF でありまして、今後はね、国債価格っていうところも、金利が下がって、金利がね、高止まりしてくればね、買われていく状況になっていくと思うので、まあ、しかもね、利回りも 4% とかね、そんくらい取れるので、今なら。まあ、TLT を買っていくっていうところはね、まあ、いいんじゃないかなというのも、ただ、私は債券投資そんな詳しくないので、まあ、今回ちょっとね、TLT を買ってみて、まあ、どうなっていくかなというのをちょっと見たいと思います。ただ、やっぱ、TLT の値段が大きく下がるときっていうのは、なんていうのかな、金利がこれ以上上がっていかない、どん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 上がっていかない限りは、株価、TLT の価格自体は下がらにくいと思うし、一応来年ね、金利下がる予想が出てる以上、まあ、TLT っていうところはね、まあ、それなりに、いい感じで推移するのかなと思っています。まあ、一般的には、ね、黄金比率でしたっけ、その株と債券ね、3対7で持つとかでしたっけ、ちょっと比率忘れちゃいましたけども、やっぱ債券を組み入れるべきっていう話もやっぱありますので、まあ、ここらでね、TLT 組み入れるということは非常にタイミングがいいのかなってね、今は思っています。はい、で毎月ね、1回のイベントでタイミングを見てね、買ってます。例えば最近では、いつだったっけ、消費者物価指数が予想を割れた時に買いました、最近ではね。なんで、まあ、イベントのタイミングを見てね、まあ、そういったところで買っていってます。で、上がりすぎてる時はちょっと警戒して待って買うようにはしてます。ただね、毎月1回ね、どっかのイベントでポンってね、買うようにはしてます。次のタイミングが雇用統計はちょっと私警戒してるので、まあ、雇用統計までは様子見かなというふうに思ってますね。ただ CPI は大丈夫だと思ってるので、雇用統計から CPI の間でね、次の、長期投資はね、買えればいいかなというふうにね、思ってます。これは今、個別株だけで長期投資の話をしてますね。インデックスの話をしてます。で、そこを当てるのは無理だけども、いずれ金利は高止まりして下がるので、その時に向けてね、積み立てていくのがいいんじゃないかなというふうにね、思ってます。ね、動画を見てくださってる方はね、お伝えしましたけど、私7月からね、インデックスの積み立てを再開してます。で、ちょっとね、具体的に買った日にちはね、忘れてしまったんですけども、ちょっと適当にね、買ったところを丸つけてます。1ヶ月に1回買ってるんでね。うん。で、今こんな感じで買ってって、まあ、その時によってね、購入金額だったりとか、ちょっといろいろバラバラしてるんですけども、今こんな感じで買ってって、今、私ね、999に関して言うと、マイナス 2.32 でね、推移してます。7月から買い始めた999はね。うん。まあ、なので、まあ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 、ぼちぼちかなというところがありますね。うん。はい。ぼちぼちかなというところがあるので、まあ、このまま続けていけばいいかなというふうに思うんですけども、今後はね、999VTI、を、まあ、と TLT をね、組み合わせて買っていこうかなと思ってます。うん、で、一応やっぱ2、3年とか4年とかいう長期で言うと、金利が下がってきますっていうフェーズにおいては、やっぱ PR の恩恵を受けられる。そしてその時 EPS が今度右肩上がりにまた転換するタイミングが必ず来ると思うので、そしたらね、今の株価よりやっぱ高いところにいるのは、まあ間違いない言いづらいな。まあ可能性が高いと思うので、やっぱ今ね、コツコツとね、積み立てていくには全然、積み立ては継続すべきだっていうふうにね、基本的には思ってます。で、こちら TLT ですね。さっきお話した TLT なんですけども、まあ、10月、11月で即打ちした形になります。で、TLT っていうのは、債券に連動した ETF ですので、口座でね、直接債券が買える方、10年国債とかね、買える方はそれ買ってもいいと思うんですけども、あとはなんだっけ、CD ですよね。なんだっけ、CD の略称を忘れて、まあ、CD とかそういったものがあるんですけども、まあ、それは一旦置いておいて、まあ、私は今ね、いろいろ調べた結果、まあ、TLT を買っていこうかなと思ってます。で、TLT は20年以上国債ですね、20年以上国債運用してます。で、金利が上がっていく局面っていうか、まあ、債券が売られていく局面は金利が上がる、で、債券が変わる局面は金利が下がる、まあ、逆に言うと、金利が上がっていく局面は債券が売られる、金利が下がっていく局面は金利が買われる、債券が買われるっていうね、まあ、そういった特性を持ってますので。一応ね、ここ最近ね、インフレ率が鈍化してるとか、まあ、各種指標がね、鈍化してるってことを考えれば、まあ、長期的にはやっぱ金利、まあ、2、3年とかね、見れば金利は下がっていくだろうと。
というふうになるのかなと思って見てますので、まあ、ここらでね TLT を買っていくタイミングというのは非常にいいのかなと思ってます。でしかもやっぱ GAFA の成長がちょっと苦しいなというふうに思ってるので、やっぱなんか 100% 米国株 100% 株に全振りするのもちょっとねどうかなというふうに思ってるので、まあ少なくとも債券の利回り今高いですし、まあ、そこも含めてね、まあ、999VTI TLT というところをね長期インデックス口座で、まあ入れていこうかなと思っています。でまた米国経済がまた上がってきたときに、まあ、その時 TLT を処分して 999VTI に突っ込むなり、まあ、なんかいろいろ考えたいなと思いますけども、今現時点では、まあ、少なくとも1年以上ね積み立てていくイメージで TLT というところはね買っていこうかなというふうにね思ってます。またちょっと債券の話はね別でできたらいいなというふうにね思ってます。はい、という感じかな。まあ久しぶりにね、私もサンクスギビングに入ってね、ちょっと忙しかった日々もね、ちょっと落ち着いたのでね、こんな感じで、はい、またね、7割のね、一番資金があるところはこんな感じでね、コツコツとやってって、まあ、資金をね、長期的にね、増やしていければいいかなというふうにね、思って考えてます。はい、今日の動画良かったと思っていただければ、ぜひね、いいねとね、あとチャンネル登録でね、応援していただけると嬉しい。あとね、スーパーサンクスあるんでね、スーパーサンクスしていただけたらね、非常に嬉しいです。というわけでね、今日は今後の投資プランという、ね、内容でお話しました。ではね、また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。